皆さんこんにちは。株式会社かっこいい大人の牛木翔太です。今日はですね、この人見知り必見、初対面で使える雑談力2ということでやっていきます。前回取りましたこの1ですね、雑談力軌道に立てかけるあの話がすごく好評でですね、第2弾を取ることになりました。確かにあれだけでだとちょっと足りないと正直思いました。それにね、今日の内容が加わればもう最強です。これポイントですよ。人見知り必見なので、これ見てる人で割と人見知りだなとか、人と話すの苦手だなとか、初対面の人と話すときどうしようっていう人はめちゃくちゃ使います。逆にコミュ力バリバリやっていける人は、まあ今日も 聞けばね、多分あ自分やってるなとかっていうのも分かると思います。じゃあパート2は何かというとですね、これですよ。反応。そうだからこそ人見知りの人、人と話すのが苦手な人もこれでバッチリなんですよ。前回の軌道に立てかけとか 5W1H を思い出してください。あの話をして質問を振るんですよ。なんか休みの日って何してるんですかとか、どっから来たんですか、そうなんですか、地元はとかって聞いて反応するんです。反応ということは、あなたはあんまり話さなくても OK なんですよ。なぜなら反応だから。これ多いですね。僕もね、反応だけしてたことありますよ。30分ほぼ反応して向こうを喜んで契約してくれたとかありますからね。人って自分の話を聞いてほしいんですよ。だから反応するっていうのはめちゃくちゃ使えるんです。反応の反対って何か知ってます？無視なんですよ。無視、無視は辛いですよね。僕も小学校の時無視されるっていじめを受けましたけど、いろんないじめの中で無視が一番ひどいって言われます。あとお店でもね、店員さんにすいませんって声かけて、店員さん絶対聞こえてんのにスタスタスタって言ったらムカつきません？ムカつきますよね。そう、無視されるとね、もうムカつくんですよ。ってことは反応すれば相手はめちゃくちゃ嬉しいんです。これが反応。さあ、じゃあどうやって反応すればいいか、いくつか見ていきましょう。まずはね、これです。目、目だけで反応。話聞いて、それで、うん、みたいな。目がこう、ひんむいて、くりむいてるの分かります？たまにね、反応してるんだけど、目が死んでる人いるんですよ。はい、うん、いいですね。はい、分かりました。これどうですか？ムカつきません？これ。目で反応する、目で。ちょっとね、鏡の前とかでやってみてください。目、目。あとはね、これですよ。まず基本。うなずく。これだってか。こっちか、わかんない、いや、うなずく、うんって、はい、うん、うんってうなずくこと。これは深くうなずくこともできるし、うん、うん、はい、はいってうなずくこともできます。ただこの軽いうなずき しすぎるとちょっとこれもね、嫌がられます。はい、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 してます、してます、はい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 、これ嫌じゃないですか、こういう人いません、周りに。だあんまり軽いのより深い方がいいですね、うなずく。どっち、これまあいっか、うなずくね。あとはね、やっぱりね、反応するときはね、声に戻れるんですよ。声に、へーとか、へーそうなんだとか、えーとか、嬉しいです、どうしてとかね。あとはーとかね、あすげーな、はーなるほどとか、そうなるほどとかね、なるほどって深くうなずくこともできるし、あ、なるほどなるほどって軽くうなずくこともできるし、でこれはでもね、軽くやるのはうなずくと一緒で、あんまりやりすぎないでください。うん、なるほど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 、はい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 、なるほどなるほど。これもムカつきますよね。なるほどなるほど、はい、みたいな感じで。これね、若い人気をつけてほしいです。20代30代割と言っちゃうんですけど、なるほどっすねってね言う人いるんですよ。なるほどっすね、もしくはなるほどですね。これはね、50代が起こります。50代 NG です。これなるほどはなるほどだみたいな感じで、ね、結構起こりますよ、これ本当。50代のと気をつけてください。20代同士、まあ、30代同士でもいいかもしれないですね。まあでも30代のあんまビジネスのシーンだとちょっと軽く見られちゃうかもしれないです。これは気をつけましょう。他にもね、すごいとか、
すごいですねとか、え、それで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 それからどうしたんですか。これは皆さんシーンによって、ビジネスのシーンなのかお友達なのかによって言葉遣いを変えてください。あ、すごいですね、素晴らしいですね、お前すげえなとか、え、それそれでそっからどうしたの。ビジネスだったら、あ、それからどうしたんですか、なるほど、え、それはどうなったんですかとかって聞くと、もう聞いてるの楽しく楽しく喋っちゃいます。へーとか、すごい、それかなとか、あとね、これも使えますよ。教えてください、へー、え、それもっと教えてください、え、それから、あ、そうなんだ、へー、なるほど、うん、とか、そう、ただね、これも使えますよ。うん、うん、うん、これめっちゃ聞いてる感あるじゃないですかっていう感じ。あともう一つ言うとですね、こんなこと言いながら、さっきみたいね、はい、はい、あ、わかりました、はい、これムカつきますよね。ってことは表情なんですよ、表情。楽しい話してるときは楽しく聞いて、へー、なるほど、へー、え、それでそれで、うわ、楽しそう、へー、みたいな。で、相手は悲しい話してるとき、このときはね、もう悲しくなりましょう。そうなんですか、はい、うわ、大変ですね、え、それから、あ、すごいですね、みたいな感じ。言い方もちょっと変わりますよね。そして相手がね、怒ってるとき、怒ってるときはこっちも怒ったところで、はい、はい、え、それで、え、そこからどうなったんですか、マジですか、それ、え、それひどくないですか、いや、わかりますよ、それ、え、みたいな。皆さんが怒ってる話でこんな風に聞かれたら嬉しくないですか。これが反応です。なので、人見知りの人でも大丈夫。前回やった軌道に立てかけとか 5WHH の質問をしながら出てきたら、こういう風に反応するんですよ。へーとか、なるほど、え、それからとか、すごいですね、え、もっと教えてみたいのを、こういう表情に乗せて、そうすればね、向こうが喋ってくれます。だから場が持つんですよ。で、向こうはずっと喋ってくれる場合もあるし、聞いてくれる場合もありますよね。だからこそ人見知りの人もできます。逆にね、ベラベラ喋るの得意な人は、まあこれを使うと相手からの話も引き出せます。ちょっと自分喋りすぎてるなって傾向がある人は、もしかしたらね、これを意識して使った方がいいかもしれません。飲み会とかでね、ほっとくと30分ぐらいずっと喋ってる人とかいるんですよ。そういう時僕わざと人に振ったりとかするんですけど、でもこれ無自覚なんですよね。もし自分でそういう傾向あるかもなと思ったら、人に話を振ってみる、で反応するっていうのもやってみてください。これで人見知りが撲滅するかもしれませんね。これ質問とかあればどしどし送ってください。あと、より詳しい話聞きたいっていう方はですね、この動画の下に、うちのメルマガだったりとかホームページもありますんで、そこを見てくれると嬉しいです。で、今この YouTube にすごい力を入れてるんで、チャンネル登録をですね、してもらえると嬉しいです。1000登録を目指してやってますんで、まだまだ足りないので、もしいいなと思ったらチャンネル登録をよろしくお願いします。では今日はありがとうございました。またよろしくお願いします。